太りすぎよ。何その顔。むーちゃん、こら、ちょっと、無視。すいません。そろそろお腹が空いたので、ちょっとご飯をいただけますかしら。よし。さっき食べたのは、おやつですね。もう何やってもな、もう実際問題あかんと思った時点でもうあかんわ。もう何やってもあかんわ。もう何やってもな、もう一体全体なんなんだ。もういっそ一緒寝たろか。何やっても飼い主さん、ちょっと見てこれ。これどうなったんだろうか。私これ自分で入ったか？いや、多分違うと思うんだけど。もうちょっと、助けてみて。もうこれ多分自分じゃ出られん。お願いします。飲みすぎた。もう課長下ネタしか言わんねんもんな。しかもグラス空いたらすぐつぐって昭和かっちゅうねん。あ、終電なくなった。前か、寝よう。チョキなんです。はい。チョキなんです。はい。チョキだから。はい。チョキなんです。はい。チョキな。昔の男と連絡取るとか知らないメンツで居酒屋行くとかね分かってる。今の彼氏は俺だよね、俺なんだよね。首とか噛まれるのが好きとかそういう趣味は自分で見つけたんですか？もうダメだ、眠たい。眠たすぎる。目が開かない。飼い主さん、また起きたら一緒に遊んでね。ちくん、うんちくん。
猫になりたい君の腕の中寂しい夜が終わるまで顔映っちゃった。いいでころん。